ってる道具をちょっと出し入れしやすくするためのアイテム。これだけで30万稼いでるんですか？はい、そうです。嘘これだけ。へえ、これって。こんにちは、船原です。今日はメルカリであるビジネスを始めて、たった一つの商材で半年も経たずして、なんと月利30万円を達成した方に来ていただいております。荒川さん、どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。荒川さんにですね、そのビジネスを教えた水野さんにも来ていただいて、一緒に話を聞いていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。では早速なんですけれども、荒川さんの自己紹介の方よろしくお願いいたします。はい、荒川と申します。メルカリ中国輸入を副業でやっていまして、半年で大体月利30万円を達成しました。おー、素晴らしい。おめでとうございます。ありがとうございます。ということでね、荒川さんがやられていたのはメルカリの中国輸入ビジネスということで、このメルカリの中国輸入ビジネスを始めて半年経たずして、なんともう利益で30万円、もう1ヶ月のうちに30万円稼いじゃったということですね。はい、おめでとうございます。おめでとうございます。で、そのメルカリ中国輸入ビジネスを荒川さんに教えたのがあちらにいらっしゃる水野さんということなんですけれども、はい。まあ、ちょっとね、見ておられる方の中には、メルカリ中国輸入ってどんなビジネスなんだって、もう初めて聞きましたっていう方もいらっしゃるかなと思うので、30秒ぐらいでちょっと説明していただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、わかりました。お任せください。はい、メルカリ中国輸入とは、中国からアリババというサイトを通じて仕入れた商品をメルカリで販売するビジネスのことです。おお、30秒以内に行きましたね。イエイ。荒川さん合ってます？はい、合ってます。合ってます。まあ、要はその中国に、まあ、何でも買えるアリババっていうサイトがあります。これ誰でも商品買えるんですか？はい。荒川さんでも買える？あ、はい、全然買えます。本業は別にあって、副業でやってても、そういうサイトから中国から商品買えるってことですよね。はい、そう。中国語めっちゃペラペラとかじゃないですよね？あ、全然わかんないですそういう状況でも、誰でもそういう仕入れられるサイトがあり、そこから商品を仕入れてメルカリで売るだけで月利で30万達成されたという理解で間違いないですか？はい、全くその通り。その通りです。おお、すごいんです。興味ありますね。そしてそのなんか商品が、たった1種類の商品を売って30万ということなんで、それもねちょっと聞いていきたいと思いますが、ちょっとね、その30万円稼いだっていうのが、まあ、にわかに信じられない方もいらっしゃるかなと思うので、5ヶ月ぐらい前から、メルカリ中国輸入を始められたということだったんで、どういったこうね、売上利益の推移に行ったのかっていうのをですね、ちょっとこう簡単に教えていただければと思います。2月からこのビジネスの方を始めさせていただいたんですが、はい、今4月25日です。2月の売上が3480円、はい、で利益の方が2465円。おー、でも初めて1ヶ月目で2000円は利益出たってことですね。はい、そうですね。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、物は売れてるってことですね。はい、ちゃんと。で3月なんですけれども、3月の方が販売価格が86520円、はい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 、利益の方が47860円。すごいな2ヶ月目で4万。はい、利益が 55% です。すごい、素晴らしい。はい、で4月あ販売が236600円。上がってきた。上がりましたね。利益の方が136984円、利益率の方が 57.9% です。おお、利益率高い。3ヶ月目でもうほぼ15万円利益みたいな。はい、そうです。そうですね、跳ね上がりましたね。はい、そして4ヶ月目の5月が、はい、売上の方が476340円、利益の方が275124円。4ヶ月目で27万円の利益、はい、月収超えましたね。いやー、すごい。本業を超えた、ね、本業の月収をそこ4ヶ月目で超えてしまったと。超えました、はい、俺の今までのこの勤務歴は何だったんだということですよね。はい、そして先月6月が売り上げが46万800円、はいはい、利益の方が273050円。安定してますね。27万ですね。うん、で今7月25日に撮ってますが、今月どんな感じでしょうか？はい、今日25日現在で売上の方が50万と10円です。おお、50万突破。50万10円、10円突破。利益の方が304325円です。30万突破。おめでとうございます。ということは、だから今月が6ヶ月目ってことですよね。はい、そうです。6ヶ月目で7日間残して、もうすでに利益30万突破されてる。売上50万。あー、すごい。だから今月40とかいっちゃう可能性あります。
頑張っていただきたいところです。でもこれ見てる皆さん絶対メルカリだけじゃないでしょう、絶対他もやってるでしょうとか思ってると思うんで、ちょっとその辺のね、はい、お話も聞けたらと思います、はい、ということで、半年も経たずして月収30万円を達成された荒川さんなんですけれども、このねメルカリ中国輸入を始める前っていうのはどういう状況だったのかっていうのと、なぜこのメルカリ中国輸入を始めたのかっていうのちょっとお聞きしてもいいですか。まず最初副業にはもともと興味がありまして、最初はやっぱりアマゾンの新品セドリなどをやったんですけど、やったセドリ、はい、まあ、大体の人はねこう YouTube とかねツイッターとか見てて、物販副業イコールセドリだということでセドリをやり始めますよねと、で大体ねダメなんですけどそこやられたってことですよね、はい、どうだったんですか。いやなかなかやっぱり田舎で店舗も少ないこともあって、あなかなか成果が出ずに、はい、その後にちょっと中古の方もセドリをやりまして、はいはい、おまあ、それもやっぱり店舗が少なく仕入れがなかなかできないという感じでした。なるほどですね。新品のセドリと中古のセドリをお家の周りでやってみたけれども、そんなに稼げるもんでもなかったということですよね。はい、そして最後はジャンクを修理して売るっていうこともやってたんですけれども、はい、修理すること自体はまあ好きだったんですけれども、やっぱりそれもなかなか仕入れが難しくできない状況になってました。なるほどですね。じゃあツイッターとかね YouTube とかでみんながこう仕入れてうわーってなってるけれども、実際にやってみるとあれみたいな感じで、本当に稼げんのかなみたいな感じで思ってらっしゃったってことですよね。そうですね、はい、でその後にですね、まあ、今ねやられているメルカリ中国輸入をやり始めるようになったのかなと思うんですけれども、なぜこのメルカリ中国輸入選ばれたのかなっていうのが、まあ、いろいろあるじゃないですかビジネスって、はい、なんで僕のね例えば YouTube 見ておられた場合でも、僕もいろんなね物販いいよいいよって、はい、まあ、でもね結果出るものばっかり紹介してるんで、これも結果出るしこれも結果出るしこれも結果出るよ、ね、こういう人にはこれだよっていう風にねお伝えしてると思うんですが、まあ、その中でねこの水野さんのメルカリ中国輸入を選んだこの要因っていうのはどういったところにあったんでしょうか。船原さんのやっぱ YouTube 動画はいろいろ見てまして、ありがとうございます、はい、その中で水野先生のトレンドは自分で作るんだよっていう言葉と、あとまあ人の真似しててはもうちょっともう遅いよって、違うよって、それじゃ売れないよっていう、そういう言葉を聞いてちょっとそれが刺さりまして、ありがとうございます、はい、そこから中国輸入に、はい、すごく興味を持ちまして、このスクールに入りました。ありがとうございます。ちなみにちょっとでここ補足していただきたいんですけれども、それどういうことなんですか、そのなんかトレンド自分で作るよっていうのは。船原さんの物販倉庫研究所の中にはたくさんのビジネスがありますけれども、はい、多くのものが今売れてるもの、まあ、代表的なのがセドリだったりすると思うんですけど、それを真似して売っていくってやり方なんですけれども、うん、中国のアリババというサイトには、もう数億 数百億はないの、まあ、数億はあるかもしれない、数億ぐらいの商品があるので、例えば同じカテゴリー、まあ、洋服とかするにしてもアクセサリーとかするにしても、別に今売れてるものを追わなくてもいい、今売れているものは何かっていうのを考えて、でそこから次じゃあ自分だったらこういうの売ってみようかなとか、自分はこれが好きだしこれが趣味だからこれを売ってみようみたいなことがどんどんチャレンジできるので、自分で、売ってるものの真似しなくてもいいトレンドを作っていける、売れるものを作っていける、はい、そのように私は生徒にみんなに教えてます。これが売れてるから私もこれ売ろうみたいなんじゃなくて、ご自分でこれ売れそうだから売ってみようっていう、こうチャレンジができる。そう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 、なんか私は女なんでアパレルとか得意ですけど、まあ荒川さん男性だし年は近いかもしれないけど、本当に全然違うもの売ってるので、はい、まあ、こういう水野さんの説明に共感してメルカリ中国にやってみようということで、セドリからメルカリ中国輸入に行かれたと、はい、ということ で先ほどの結果を出されたという感じですね。で冒頭にですね、僕は荒川さんはもうたった1種類の商品を販売して利益を出されているというふうに、まあ、言ったんですけれども、これって本当なんでしょうか。はい、本当です。本当なんですか。本当なんでしょうかってね、僕が言ったことが嘘にならなくてよかったです。はい、なんか今日はその商品を持ってきていただいていて、なんか実際に見せていただけるということなんですけど、大丈夫ですか。はい、大丈夫です。あ、お願いします。じゃあお願いします。ただですね、これを真似されると荒川さんがちょっとおまんま食い上げになっちゃうということでモザイクをかけながら見させていただきます。大変申し訳ございません。はい、はい、で一部 P 音が入るかもしれないんですけれども、それも楽しみに、ね、見ていただければと思います。はい、で、こちらちょっとモザイクかかってると思うんですけど、こちら、はい、こちらです。おーおーとか言いつつ分かんのか。おー
モザイクかかってるよ。これは何なんですか。初めて見たんですけど、ジャラジャラしてる、うん、これはあれですね、かける道具をちょっと出し入れしやすくするためのアイテムです、ね、おお。水野さん、これ見たことあります？初めて見ました。初めて見ました。僕初めて見ました。なんかすごい。これを中国のアリババから仕入れて日本のメルカリで販売されていて、はい、これだけで30万稼いでるんですか？はい、そうです。そうこれだけ。これって水野さん、一般的に結構みんな扱ってる商品ですか？いよいよ初めて見ましたね。荒川さんはこの商品を知ってらっしゃって、あ、これ仕入れたら売れそうだみたいな感じでやられたんですか？これもスクールに入ってから見つけました、はい、あ、そうなんですね。じゃあなんか実際に自分がこれ使ってるから売れそうだなと思って仕入れたわけじゃなくて、はい、ほんとたまたまな感じなんですか？はい、たまたま自分の好きなものをいろいろリサーチしてる中で出会った商品、うんうん、あ、そうなんですね。じゃあまあその周辺分野は好きだったけれども、はい、あの商品ズバリ知ってたわけじゃないってこと、はい、でその見つけられた商品を中国から輸入してメルカリで販売しただけで利益を得ているということなんですよね、はい、この話を聞くと、ね、多くの方はちょっと中国から輸入するなんて私無理よってね、普通思うじゃないですかね。今見てる方の中で、私日常的に中国から商品買ってますとかね、近所のスーパーに行くレベルで中国から商品買ってますという方はね、いらっしゃらないと思いますし、まあ、僕もね、なんか日常品を普通にね中国から買うとかってありえないんですけれども、まあ、一部ね、なんかシーインとかね、ああいうアプリを使ったら買ったものが中国から届くみたいな、こういうのあるんですけれども、まあ、先ほどの、ね、商品のようなものをじゃあ中国から実際に仕入れてくるのって結構大変なような気がするのですが、水野さん、これはどうなんでしょうか？全然大変じゃないですよね。全然大変じゃないですね。最初言った通り、はい、おろこさん中国語喋れましたっけ？喋れないです。喋れないですよね。ね、すごく簡単で、仕入れは私のビジネスはすごく簡単でして、中国から仕入れるんですけれども、はいはい、全部チャットでね、あのスカイプというアプリを使っていただいて、そこで、中国の代行会社とチャットのやり取りをしていただくだけで簡単に仕入れができるので、はいはい、中国語喋れなくても大丈夫、輸入したことないです、ビジネスなんてしたことないです、むしろ社会人経験ないですみたいな人でも、荒川さんは違うけどね、でもそういう人でも全然仕入れはできちゃいます。じゃあ荒川さんはそのスカイプを使って日本語で、はい、全部日本語です。中国にいる人にそのこの商品買いたいですって連絡するだけで商品が届く、はい、まあ、もちろんお金払わないといけないと思いますけど、お金を払ったらその商品が届くって感じなんですか？はい、そうですね。じゃあ誰でもできる？誰でもできます。荒川さんの場合はさっきお見せした商品ちょっとモザイクだったんでわからないかもしれないけどね、あのちょっとカットしてとかね、あのそのままじゃなくてちょっと手を加えて仕入れをしたんだよね、はい、そういうのはどうでした？難しかったですか？意外と普通に頼んだら何でもやってくれる。あ、よかったよかったです。そうなんです、頼んでもちろんできないこともありますけど、できる工場とかあったりとか、代行会社の方がちゃんと日本語で私たちの意図を組んでくれて、それを中国語にして工場に伝えて製品を作ってくれますので、仕入れに不安がある方、言語に不安がある方でも問題なく、はい、ビジネスしていただけると思います。中国から仕入れるからめちゃくちゃ難しいっていう感じではなかったって感じですね？あ、はい、全然そういう感じはしなかったです。そこでつまずく方はあんまりいない？全然いないです、ゼロですご安心ください。中国ってめっちゃ安いんですか？安いです。安いですかあれとかってあれってメルカリで販売何本ぐらいで売ってるんですか？さっきのとまあ3200円ぐらいで。おお、まあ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 3200円ぐらいしそうな感じのやつですね、うん、結構な重厚感ですよね、はいはい、うん、いくらで仕入れてるんですか？なんか日本まで持って送料とか全部全部入れて800円ぐらいですよね800円で、800円で仕入れたものを3200円で売っている。4倍ですね。ありがとうございます。あ、でもそんなもんなの？そんなもんです。大体私も3倍で売りたいねっていう話をしてるんですけど、うんうん、3倍以上でね売りたいねって話をしてて、もちろんそれ以下になるものもあるし、荒川さんみたいにそれ以上になるもの、10倍とかで売ってる人もいるんですけど、はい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 、あのそのぐらいで売れていきます。荒川さん利益率何パーセントって言ってましたっけ？直近だと 60% 60% 3200円売るじゃないですか。でメルカリ手数料 10% だから320円、はい、から、送料も引くわけですよね、はい、
それ全部引いて 60% ぐらい残る。残りそうですね。残りそう。ちなみに送料は何で送ってるんですか？あのゆうパケットポストで。あ、ゆうゆうメルカリ便のゆうパケットポストっていうのがありますので、そちらが215円かな？220円ぐらいかな？215円ですね。ね、そうだよね。はい。はい、で送れるそうです。じゃあ販売で500円ぐらい引かれるから、あでも全然6割ってことですね。はい、2000円弱ぐらい。残っちゃう。残っちゃう。いやー素晴らしい。でそれを1日に何個も販売して、2000円でもね、1日5個売ったら1万円みたいなイメージですよね。そういうことですね。え、1日5個ぐらいとか売れるってことなんですか？最大8個売れます。1人の方で。1人が、1人の方で、それはいいですね。そしたら送料も安くなるしね。ちなみにそれってあの、まあ、時間としては1日何時間ぐらいされてるんですか？やっぱ本業があってで今メルカリやっててこっちの方が利益抜いちゃったみたいな話だったと思うんですけど、まあ、本業があってね、はい、忙しいと思うんですけど、この副業で何時間ぐらい1日かけてこの売上利益得てるんですか？だいたい平均すると2時間から3時間ぐらいです。2時間から3時間本業何時間でしたっけ？今は8時間後です。ここでね、なんかいろいろ考えちゃうんですよね。なんか本業ってなんだろうなってこう考えてしまう方も。お金ってなんだろうなって考えちゃいますよね。これ多分ね、後で荒川さんもおっしゃると思うんですけど、まあ、副業はね、頑張れば頑張るほど稼げるわけなんで、うん、はい、まあ、そこはまたね、本業とは別の仕組みで動いてるかなと思うんですけれども、うん、まあ、今副業でやられていて1日2、3時間ぐらいで、今月に至ってはもう30万余裕で突破して稼げているということですね。ちなみに水野さん、はい、すごく僕今びっくりしてるんですけど、はい、さっきの商品本当に見たことなくて、はい、こんなこと言って、その全然あの悪い気持ちじゃないんですけど、あれで30万稼げるんですか？稼げちゃうんですね。あれで、いや正直私もあの見たことなかったんです。初めて今日見ました、はい、あの初めてお会いしたんで、ちょっと遠い方なんでね、あの初めて見まして、で実際に本当悪い意味じゃないんですけど、あの商品扱ってる人はうちの生徒には荒川さんしかいません。そうですね。いや僕も初めて見て、はい、はい、まあ、確かにそういう商品ありそうだなと思ったんですけど、うんうん、まさかメルカリで売ってるなんてってまず一つなんですよ、うん、そういう商品があったとしてね、うん、あれ多分、まあ、ちょっと見てないか分かんないと思うんですけど、ある特殊な職業の人が使うやつですよ ね、うん、ね、そしてちょっと男性的な職業の人が使うものなので、うん、はい、多分見ている方とかは、え、メルカリって女性ユーザーが多いから女性のものしか売れないんじゃないのとか、しかもあれ仕事でしか使わないじゃないですか。そうなんですよ。なぜメルカリで売れてるのかなっていうのはまず一つ思いましたけど、うん、そういうのも売れるってことなんですか？そうなんですよ。実際にね、荒川さんがこうね体現してくださったんで、すごく私も確信を持ってたんですけど、メルカリって何でも売れるんだなと思います。過去にもね、私の生徒さんでおじさんで成功したよっていう方がいたりとか、ちょっとね年上の女性の方で成功したよって方とかいて、ね、あのそういう人たちでもあの売れるものもあるし、あの荒川さんみたいな男性でも本当そういうニッチな、こんなメルカリで売れるのみたいなものでも売ることができちゃうので、何も女性的なものばっかりじゃないし、はい、すごくニッチなものとかも、ニッチってわかります？ニッチって僕らね、あの使ってますけど、ね、ニッチ知らない人いるかもしれないんで、ちょっとね補足すると、ニッチってすごいすっごい狭いところのものなんですよね。マスの反対なんです、うん、だから本当に多分生きてきてこの商品必要な人って日本の人口のなんか 1% もいないと思うんですよ。いないと思います、うんうん、それでもそういう商品でもメルカリに出して30万稼げるってだったら、うん、こういう商品いっぱいあるんじゃないですか？あります。アリババにはさっきも言ったみたいにね、数億点ぐらいの商品があるので、本当にあの最初ね、荒川さんが言ってくれたみたいに、人の真似をしなくてもいい、自分が生きてきた中でもう本当にニッチでもいいんですよ。もう誰もいないかもしれない、1パー以下って言ったかもけど 0.1 パーとかでもいいんですよ。本当に全然いないところでも、それが需要があれば、そして供給することができれば、これだけ売れるっていうことが、はい、荒川さんがやってくれたので、何もキラキラ女子だけのためのメルカリではないということです。ディスってるわけじゃない。まあ、このね2人のちょっとシワシワシワおじさんの、しばしばおじさんでもできるってことですよね。そうです、しぶしぶおじさんでも、しぶしぶおじさんでも大丈夫です。なるほど、
全然おじさんっていう年じゃないと思いますけど、はい、お若いですが、うん、でも本当に何でも売れるので、うん、これしか売れないレディースアパレルしか売れないとか、なんか私が水着水着言うから水着しか売れないとか思ってるのはやっぱ皆さんだけだと思うので、そういう思い込みを外していろんな商品にチャレンジしてみていただければと思います。僕らは実物見たんですごい実感湧くんですけど、すいませんモザイクかかってますんで。ただ本当にね、よく見つけましたね。でもね、はい、本当出会いですね。ガチャミやっぱ売れる売れると思って仕入れた。いや最初はやっぱり恐る恐る。そうですね。ただもともとメルカリでガーって売れてたわけじゃないってことですよね。あ、でもメルカリでやっぱり他の方がまあ売ってる実績はありました、ね、多少は売れてたけど、はい、なんかそんなドーンと売れる感じでもなさそうだけど、そうです、ね、やってみたらいけたと、はい、でもまだニッチなんでね、そこに行き着く人がなんか一般もいないってことですよね。正直ね、私も初めてのケースなんでね、うん、素晴らしいと思います。そういうとこに目をつけたのがやっぱ一個成功の秘訣、うん、そこでできるように、さっき言ったみたいにカットするとかちょっと難しいかもしれないけど、そういうこともやってこう調べたりとか勉強したりしてやられてるのも素晴らしい成功のポイントだと思います。ということでね、荒川さんは水野さんのねスクールにね入っていただいて、そうそう、水野さんと僕がねやってる物販総合研究所で中国輸入のね、メルカリ中国輸入のスクールを開講しているんですけれど、荒川さんはまあ半年前に入っていただいて、そこから実践されて、まあ、半年経たずして、だから、月収30万達成されたりというお話をしてきたんですけれども、水野さんもこういう荒川さんのような方って結構多いですか？います、生徒さんではいますけれども、やっぱり荒川さんはすごい早い方だなと思います。そういう独自の商品を頑張って探してくれて、でそこから自分で、カラーを選んだりとかいろいろ工夫してやられた、その成果が売り上げにつながっていると思います。じゃあ、あのね商品に出会えたことっていうのが、そのすごく早く結果を出せた要因の一つですよね、はい、あとね努力もされてきたということで、まあ、水野さんねスクール入っていただいて、まあ、中国輸入なんでね仕入れて販売したら結構ね売上と利益っていうのはガンガン上がっていくものなんですけれども、荒川さんはかなり早かったと、はい、ということでね今日ちょっとインタビューさせていただいたんですけれども、荒川さん今後の目標とかってありますか？そうですね、月利50万はちょっと目指したいなと思ってます。でももう行きそうですけどね。すぐ行きそうですけどね、はい、なんか1ヶ月2ヶ月後にね行きましたって連絡が来そうですけども、あそこを目指していきたいと、はい、これなんで月利50万とかっていう数値あるんです、そのあるんです、基準は。もちろん会社員の給料も超えて、もうすでに、ね、超えてるって、はい、超えて、さらにまあ超えたところでやっぱ最終的にちょっと独立してこう好きなことをやりながらなんか生活してみたいなと思っていますので。じゃあその今は本業がありながらメルカリ中国にやられているけれども、こっちが効率いいことが分かっちゃったんで、こちら例えば1本で副業を本業にしていきたいっていう感じですかね。はい、それなぜこう独立されたっていうのはあるんですか？そうですね、やっぱ会社員ももちろん悪くはないと思うんですけれども、うん、やっぱり1日拘束時間がやっぱ8時間9時間っていう時間があるので、そういう拘束されるような時間縛られないような、はい、生活がちょっと理想だなと思いまして。そういう縛られない生活になったら何かがしたいことがあるんですか？もっとやっぱ趣味とかにも時間は使いたいですね。まあそんなこう趣味に使う時間っていうのがあんまりない感じですかね。そうです、今のところやっぱり土日もなかなか子どもたちの行事なども入ってますので、そんなに自分に避ける時間があまり取れないかなっていう感じです。なんかやりたい趣味とかってあるんですか？それからまあゴルフは結構好きなんで、ゴルフはもうちょっとやりたいなと思います。ゴルフをやりたそうな色してますもんね。はい、やってそうな、白黒白みたいな。いや、もし2ヶ月後3ヶ月後あったらね、もっと黒くなってたら夢達成したんだねってみんなでね、はい、称えることができそうです。まあまあでもね、要はこれがあればね、はい、時間変えるみたいなもんなんで、はいはい、もうゴルフでもね何でもできる人生が待ってるって感じですよね。うんうん、まあ、でもそれもこれもね、なんか、まあ、僕が言うのもなんですけど、会社員で達成するのは結構むずいですよね、なんかね。そうですね、時間に縛られるのが一番ですね、はい、あとその会社員って今何年ぐらいされてるんですか？高卒からずっとなので17、8年ぐらいになりますか。そのなんか給料の上がり具合とかってどんな感じだったんですか？今すごいすごい坂を登っていると思うんですけど、こっちで、はい、
こっちの本業の方はどんな感じだったんですか？本業はちょっと、まあ、転職などもしまして、今会社も4社目になるんですけれども、まあ、やっぱりそんなに多い給料ではないと思います、うん、すごく長い間この、まあね、本業の方もいろいろ頑張ってこられても言うほどこう、ねまあ、そういう性質なんだと思うんですけど、収入が上がるわけでもない、はい、ですね、拘束時間も長いということですよね。はい、こっちは自分の力で効率よくやれば副業の方は売上利益をどんどん伸ばしていくことができると、はい、でもこれをやるまで分かんないですよね。あ、はい、分かんないですね。多分世の中のほとんどの人はこっちの自分で稼げるみたいな実感をせぬままずっと仕事だけで雇われだけで生きていく人が多いと思うので、そうですね、こっちを知っちゃうとね、はい、まあ、いろいろ考えちゃいますよね、はい、本業で拘束時間が長くてもメルカリの、まあ、作業とかもあるじゃないですか、出品したりとか、はい、もちろん仕入れするのも時間が取られると思うし、そういうのがちょっと辛くなったりとか副業に当てる時間がなくてできないとか、あなたことないんですか？あ、全然それはないです。すごいねすごい、私のビジネスすごいね私のビジネスね時間がね、そういう拘束されてる方でもできるビジネスで、でいい商品に巡り合えてやってくださったからこそだと思います。ということで荒川さんは、まあ、将来的にはもう独立をされて自由な時間とかをね手に入れていろいろやりたいことがありますよということで、ぜひね頑張っていただければと思います、はい、ということで荒川さんはですね、今回水野さんのねやられているメルカリ中国輸入を実践されて、まあ、半年も経たずして月収30万を突破して、今はねもっとこう売上がどんどん伸びてって将来的には独立かなというところまで行かれているというお話でしたが、途中の方でもねお話ししましたけれども、水野さんがね、我々物販総合研究所と一緒にやっているメルカリ中国輸入のスクールに入っていただいてメルカリ中国輸入を学んでいただいたということになります。で、このねメルカリ中国輸入、私もやりたい、僕もやりたいという方もね、うん、いらっしゃるのかなと思うんですけれども、水野さんどうやったらこのメルカリ中国輸入を学ぶことができるんでしょうか？実はですね、はい、ウェブセミナーがございまして、ウェブセミナーをやっている、はい、無料の、はいはい、無料で参加できるウェブセミナーを、定期的に開催しています。この YouTube の概要欄に、はいはい、ありますね。はい、ありがとうございます。今ね見ておられる方、概要欄を見てください。無料の、ね、ウェブセミナー、水野さんとね、まあ、司会僕でやってるんですけれども、はい、そちらのウェブセミナーを見ていただくとですね、このメルカリ中国輸入を、まあ、どうやってやっていけばいいのかということが分かっていただけると。はい、アリババが何かとかね、なんかチャットで輸入するってのはどういうことかとか、今日出てきたと思うんですけれども、そのあたりもかなり詳しく説明させていただく無料のウェブセミナーを定期的に開催していますので、今日のね荒川さんの話も聞いてちょっとやってみたいなと思われた方は、ぜひウェブセミナーの方を受講していただけると思います。はい、概要欄にリンクを貼っておりますので、そちらをねクリックしていただいてお申し込みいただければと思います。で、まあ、概要欄がちょっと分かりにくいという方もいらっしゃるんですけれども、スマホの方はですねタイトルポチッと押していただくとミヨーンと伸びてきますので、そこになんかいろいろ書いておりますので、そちらから見ていただければと思います。はい、荒川さんもこのウェブセミナーを見て入ってくださったんですよね？はい、そうです。これを見て、あ、中国輸入メルカリで水野さんが言ってたってことですね。なんかトレンドは自分で作るみたいな、好きなものを扱えばいい、うん、真似しなくてもいい、うん、そのセミナーを見ていただいて人生変わったということですよね。ありがとうございます、嬉しい。やっぱこれでは一つの、ね、行動が人生変えた、すごいですね。ありがとうございます、嬉しいです。よかったですね、やっててよかったです本当ありがとうございます。でも本当にみんなが使ってるようなものじゃなくても、自分が好きなものとか自分が得意なもので、ね、荒川さんみたいになることができると荒川さんが証明してくれたので、はい、これを見ている皆さんも好きなものとかあれば、あと生きてきた人生の中でこれが得意だみたいなのもあればやってみていただければと思います。ではね、最後ちょっと見ようかな、どうかな、私にメルカリ中国輸入向いてるかな、迷ってるって方が結構いらっしゃるかなと思いますので、荒川さんからちょっとそういう方に向けて一言メッセージをお願いできればと思います。よろしくお願いします。本当に自分の好きなものをとにかく扱っていた中で私も商品に出会えたので、多分皆さんもいろいろ自分の好きなもの、自分の興味のあるものっていうものが必ずしも何かしらはあると思うので、本当に苦もなくできると思いますので、まあ、ぜひ一緒にやっていけたらと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。なんか泣けてきちゃうね好きなもの扱う ね、それで成功できるって最高ですよね
ぜひね、あなたもこのチャンスを手に入れていただければと思います。ウェブセミナーの方でお待ちしております。概要欄に URL 貼っているので今すぐお申し込みください。はい、お待ちしてます。それでは最後まで見ていただいてどうもありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。さようなら。